彼女がいない俺に隣の女性が突然料理を持ってきてお礼を言ったらどうなった。まさかの飯うま彼女ができた。毎日残業ばかりの俺、彼女もおらずコンビニ飯ばかり食べていた。そんな時、隣の女性が作りすぎたと肉じゃがを分けてくれた。今までに食べたことないくらい美味しくて俺は感動してしまった。そんな彼女に後日お礼をしたらなぜが号泣。実は彼女は親に料理を出してもまずいと言われて邪険に扱われ、自分の料理で感謝されたことがないという。彼女の親とのトラブルに遭遇し、俺は彼女を救出。俺は一生をかけて彼女の料理を食べたいと告白したのだった。